あと 400m です。最後の最後にわしらは何をやっとるんだ、うん、一体。でこれで活動なかったら聖駒渡り歩くね私ら。ですね、皆さん状況を説明すると、船に乗る前に聖駒でカツ丼とかお酒とか買い込んで乗ろうと思って、今苫小牧のフェリー乗り場に向かってるんですけども、はい、12キロのところまで来て調べたところ聖駒どこだと、ないんです、近くに全然港の、うん、で一軒あったのはもうすでに閉まっとる、うん、もうお願いしますよ聖駒応援してるのに。で、近くの聖駒に行くのにここ曲がれって曲がったんだけど、これ未舗装ですね、未舗装道がついに、いやこれすごい道だよ。周りどうなっとんの一体、全然わからん。俺これ一人だったら泣いてるよ俺、怖くて。これそうだよね、めっちゃ怖いんですけど。お願い、カツ丼もあってね、もう全部あってね。意外とでかい？うん、意外とでかい。よいしょと。はい、到着です。苦労した。うん、乗船車両こちら。はい。こっち曲がります。うお、正面に来ました船。私に乗るのは水仙でございます。前も乗ったね、水仙ね。前さ、行き帰りで2つあるんだよね。あるんだけど、うん、これもさ、なんかできたばっかで新しい匂いしてたじゃん。そうそう、それなんで10年ぶりに乗るんですよ。10年ぶりに乗るんですよ。鶴があった、鶴があった、鶴があるねえ、うん、皆さんすごい真面目に1階窓口までお越しください。こっちは行くのね、やはり。止めました。あー、なんかなんとか覚えてる、ここら辺徒歩乗降車22時50分。えもこさんは22時50分に歩いて乗船できて、私は一番最後、もうほぼ12時ですということが決定しました。でお部屋はなんと6階の617デラックスルーム。今エアコンもつけてます。いろんなね、ルーフエアコン壊れた時に皆さんコメントでいろいろいただきましたけれども、うん、北海道は涼しいですよって、うん、でもまあ確かに北海道の中ではね、うん、でも、そう、夜はもう全然いらないような状況ではありましたけど、昼間はいるわ。今みたいにね、こういう締め切ったところでは結構暑いんで、うん、います。必要だし、何よりも本州戻ったら暑いんで、ね、本州走ってる間が結構長いもんね。だよね。うん。電源関係は非常にこう成功というか、思ってた通りの状況でした。家で娘みたいになってるけど、な、転ぶなよ。それ開けたら、ちょっと静かなきゃな。足出てないからな。危ねえな。足そのままでいいから、はい、俺が開けといたけど。うん、転ぶなよ。うん、いいんだな。あよ、あよ。今ね、22時37分で、22時50分から、同乗者の M 子さん乗船開始なので、その1時間後、私はようやく、車で、乗ることができるということらしいです。まだまだ先やがな。というわけで、私、仕事しております。お、すごいです。なんと、こちらにも部屋が。もうなんか早速、楽しむ気満々で、さっきこの、ハッピーターン買っちゃいました。そして聖駒で買ったカツ丼とおにぎりです。じゃよっ、片手ちょっと、お、
手洗いとお風呂、バスタブがついてます。これがうちの車です。いよいよ乗船ですよ。お疲れ様。いやーちょっといただくわ。なんかあっちまで終わっちゃったな、北海道。終わっちゃったね、うん、よかったね。ちょうど半分しました。おいしい、これ。おいしい、おいしいよ。人気なの分かる、分かる。ちゃんと肉やで。本当は、ね、味付けも甘辛さもちょうどよくて、うんうん、それは美味しいよ。これが買った、うん、豚きます、ね、あ、美味しい、うん。出港いたします。結構揺れてるね。うん、今日は揺れるって。2000キロ走って、とりあえず北海道を出発して、あと帰るまで150キロぐらい、200キロぐらいか走ったらお家でございますってことで、まあおよそ2200キロ走りました。オキャン3号エクストリームじゃなくてエクステージ、もう私も頑張りました。腰で。おはようございます。荒れてるわ結構。ただいま朝の8時10分です。本当ならですね、レストランに朝ごはん食べに行ってとかと思ってたんですけども、すごい波でございまして、気持ち悪いというよりかもなんか食欲はないし歩けない。私まだ一回も部屋から出て探検してないですけども寝ます。もう一回恵美子さんは全然平気そう。おにぎり食べてましたあの人は、うん、ねえ、はい、明るくなってきた。ジムありましたか。いないね人はね。ありますよ。ほら卓球ルームあった。ここだ。ちっちゃいんだよ卓球台が。ちっちゃいのか。うん、これやるの難しいんだよ。ここがコンファレンスルーム。中入れますねきっとね、映画をやったりとかするということで、こんなんすごいんですよ。スパイダーマンまた昔のスパイダーマンでしたな。そしてどんな感じかと言いますと、おお立派じゃんねえ、うん、こんなんだったんです。重くなっちゃうね、うん。
飯だ飯だ。ザンギ定食。定食にする？単品にする？しない。うん。ザンギとこれとはいかんよね。いいよ別に。俺ね、ローストビーフ。ほら来ましたよ。そう、なぜか札幌じゃないというね。一番白いでございます。それではとりあえず乾杯。平子でいいですね。おろしとか越前おろしそば。私らの結構好物。はい。とと動くよ。動くよ。ビール。うわ、すげえいい映像でございますね。海にビール乾杯。これじゃ飲みたかったのよ。とりあえずそばの前に。ザンギですよ。北海道の唐揚げ。そしてローストビーフでございます。いただきます。はい、どうぞ。どうぞ。ちょっと暑い、早いね。どうですね。ああ、それがいいんだよね。それだよね。それだよね。それが北海道で食べたかったよ。こうして十分くる。口の中は油まみれにしておいて。これが我々北海道ツアー最後の食事ですよ。すぐ鶴ヶ港に着きます。ね。ね。早いね。早いね。うん、二十何時間あると思ってたけど。寝たり食べたり飲んだりしてたから暇だったね。うん、俺15時間ぐらい寝てたわ。どっかのゆかり城みたいな。うん、いや、ご飯食べてると飲んでるぐらい寝てた。ああ結構さ、うん、荒れてたんだよね。そうすごい揺れたの、うんうん、だから起きてると気持ち悪くなる可能性もあったから。そうそうそう、気持ち悪くはなんないんだけども、うん、なんかすごいやっぱね、うんうんみたいなすごかったから、はい、もうちょっと寝てしまおうと。まあ、そんな中でもちょっとだけ仕事はしたけれど、はい、はい、うん、まあというわけで、まあおよそ10日に及ぶ、うん、まあ、本州にいる間も含めて考えると、うん、10日ぐらいに及ぶツアーが、うんうん、ロングツアー、はい、終わってしまいました。おっちゃんねるにしてみるとこれ記録的な長さなんだよね。そうだね、海外入れてもこんな長くないのか。だよね、うん、うん、まあなので、うん、多分おっちゃんねる動画始まってからは最長のツアー、うんうん、去年のあれは東北も、うん、もうちょっと短かった。7日ぐらいなんだよね、6泊7日ぐらい、うん、だからちょっと長いですけど、うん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 、いやでも本当にね、旅っちゅうのは本当にあっという間に終わっちゃうよね。あっという間に終わっちゃうね、うん、なんかあれ始まるまでが結構ワクワクしててさ、うん、まだかなとか思ってたらさ、うん、始まった途端に急にわーって時間が加速してってさ、ね、終わってしまうのね。で今回特に後半加速させたもんだから あっという間だったな。あっという間だってね、はい、いやでも今回は、うん、まあ
いい温泉に非常に出会った、うん、だったね。てか、うん、そう、この今回のことで次回からの北海道ツアーは結構温泉縛りになっていくんではないかと、そうね、思ってしまうぐらい良かったです、ね、温泉を拠点に巡っていきたいよね。そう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 、あのまだまだたくさんいい温泉があると聞いているので、はい、いやもうまだまだどこじゃないよ、うん、もう北海道温泉天国よ。今回かじった程度だね。かじった程度だね。一口かじった程度だ、うん、ということで温泉はぜひとも行きたいなと思ってます、うん、まあ、あと素敵な人に旅人にもしかり住んでる人にもしかり、うんうんうん、あったのも今回の旅の特徴でもあるね。まあこれケビンとケサリンのおかげで ね人脈をなんかすごい作ってってくれた、うんうんうん、まあ普通ながらできない旅でも、うん、はい、ディープ系な旅をね、うん、うん、俺的には今回やっぱりゆかりちゃんが一緒にいるとか、うん、山田君とちーちゃんがいるって、山地ね、うん、まあ、だって最初は私らだけで行く予定だったのが、そうなんです、なんかそういう話してたら、うん、なんか私も行くになって、うん、まあ、思いがけずこのなんていうのこうチームではないんだけど、おのおの好き勝手に行っちゃ集まって、そう行っちゃ集まってみたいな、うん、まあそれもなんか我々としては非常に珍しい、ね、旅、うん、いつもね一組ぐらいいることはあっても、うんうんうん、こんなにチームで動くことはなかなかなかったので、うんうん、まあそれはそれで面白かったかなと。面白いし、うん、べったりしてなくて、うん、すごいこういい距離感でよかったね。そうだね、うん、着いた日から最後までウニ漁一回も出なかったんだよね、うん、海が荒れてて、うん、はい、まあこの帰りの船のね、うん、状況を見れば仕方がないんだとは思うけれど、うんうんうん、ついてなかったね、うん、だから来年はもう半月ぐらい早めに行こうかなと、うん、そうね、もう鬼漁終わりがけなんだもんね。終わりがけだから、そもそも、うん、だから7月の終わりから8月の頭に行きたいなと、うん、はい、そうですね、うん、でまあ来年いきなり1ヶ月行くのはちょっと無理かもまだ知れないけれど、2週間もうタオちゃん行けたら一緒に2週間ぐらい行きたい。2週間ね、うん、欲しいね、欲しい、うん、うん、と思います、はい、ちょっとそれぐらいないと、はい、なんか楽しめないね。そう、あの移動で終わってしまうね、本当に。そう、うん、でやっぱ俺たちのこの楽しみっていうのは、うん、直感で行く寄り道が一番楽しい、うん、やっぱりね後半あれこれ楽しいんだけど、うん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 、ねあの次にしようじゃなくて見つけたら予定を度外視して見に行くっていうのをやっぱりやりたいからね。石炭博物館面白かった、面白かった、ああいうのは少なかったんですよ。そうですね、うん、次はだからそっちやな、だから行き先のメインイベントだけ決めといて、ね、うん、あとはもう好きに回るみたいな。そうですね、うん、だから来年は西尾コッペっていうところ、うん、あのケビンとケサリンのソフトクリームの原材料のいるうどん、うん、うどんじゃん、うなぎうなぎじゃない、牛牛な牛たちがいる西尾コッペでちょっと 2,3、うん、日キャンプ的に滞在して釣りとか楽しませてもらって、うん、まあそれ以外はもう単独でガーッと回るみたいな旅、はい、でまあ次回もほらでも、うん、ちーちゃんたちも来るせいでお前らどっかで会うぞと、うん、まあどっかで集合解散みたいな感じの方だよ ね、うん、だね、西尾コッペ集合解散みたいな感じでしょうか ね、うんうん、うね、西尾コッペ見たい人はずっといればいいし、うん、そうそう、あと別のとこ行きたい人は行ってもいいし、ね、で次回は、道北の方、うん、だから網走とかあっちの方も含めて、中心に、うん、行きたいなと思っております、はい、毎年恒例で北海道ツアーやりたいね、はい、はい、行こうと思ってますので、はい、長々とお話しましたが、はい、来年も楽しみにしておいてください、はい、それでは北海道ツアー2022、最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。それではまた来年、さようなら。帰りの道中ももうないじゃん、9時とか過ぎると。なのでまあとりあえず食べてカップ麺食ってね。あとこの賞味期限切れ、賞味期限切れの成功マトのね、あのこの愛の成功マト、はい、私の大好きなチーズおかかで最後を締めたいと思います、はい、これが我々旅の最後の食事になりました、はい、ね、食べていい？どうぞ。いやしかしな、いろいろありましたな今回の旅も、うん、楽しかったね、うん、ウニ漁なかったっていうのが一番思い出かな毎朝6時にウニ屋さんに電話してたんでしょそう、そのためにね、こう打ちひしがれてね、うん、あでもあんまり隠れた声出すと申し訳ないから、うん、あ、そうなんですね、またよろしくお願いします、うんうんうん、
ね、結局一回もなかったね、量は、うん、まあ、いただいたけどさ、うん、なんか、うんうん、やっぱ来年の課題かな、そうですね、ちょっと早めに行きましょう、おいしい、うん